はい、それでは今日は第7週目になります。今日の話題はどういう話題かといいますと、暗号系の話題ですね。で、暗号系の話題を、まずその暗号系の話題をまず、説明しまして、それを、有限オートマトンに、応用しようという形になります。で、今日の話題は最初は、まあ、基本的に、まあ、プリミティブと呼ばれるものですね。暗号系の中で一番基本だと言われている基本暗号系の中で、ワンウェイファンクションとか、ハードコアファンクション、それからあとスードランダムジェネレーターについての話と、でそれからその先にインタラクティブプルーフシステムというような、要するにプルーバーとそれからベリファイアの間でのコミュニケーションを、仮定した、システムというものを、やります。でそれからそれを、オートマトンに応用したもの、その中で、まあ、概念としてプライムイミュニティというものを、やりましょう。それからスードランダムですというのが出てきます。それで、今日は第、7週目になります。で、10週目までが、古典の、計算量の理論、それで11週目から、量子化されたその計算量の理論ということになります。で、今日は第8週目ということになります。で、今日の話題は、国際会議で発表した動画とかが、ありますので、こちらのキーワードの検索をしていただければ YouTube から、動画を見つけることができますので、そちらも合わせて見ておいてください。で、今日の、内容は、ここにあります、論文の、中から、取ったものということになります。まあ、2011年から2016年にあたって、論文があります。それではまず順番にいきましょう。で、まず最初に、ワンウェイファンクション、それからスードランダムジェネレーターについての話ということになります。で、ワンウェイファンクションは OWF とワンウェイファンクションというふうに略されますし、スードランダムジェネレーターの方はちょっとここにないですけれども、先の P とそれから R とそれから G を取って PRG という形で省略されることが多いです。さあ、それでは順番にいきましょう。まず、暗号系ですね。大きな複雑な暗号系のシステムというのは小さなブロック、まあ、プリミティブとここに書いてありますけども、プリミティブと呼ばれる小さなブロックを積み上げて大きなシステムを作るという形になっています。で、その中で基本になるのがそのワンウェイファンクションとかスードランダムジェネレーター、それからハードコアプレディケートと呼ばれるものになります。その先にビットコミットメントとかオブリビアストランスファーとかいろいろとあるんですけれども、今日はこのゼロノレッジプルーフの、一つ前の段階 の, インタラクティブプルーフシステムについても話をします。まあ、それでは順番にいきましょうと、ワンウェイファンクションですね。で、ワンウェイファンクションというのはまずさ1982年にヤオが最初に提出した概念で、基本的には計算は簡単であるということになります。で、要するにこのファンクションというのは X をもらうと簡単に計算することができます。ところが、ここにありますように、値、その地域にのイメージをもらってきて、その f of x が、の値ですね、この値をもらってきて、この x を見つける、あるいはこの x と似てるんだけれどもちょうどこのインバースに入るんですね。 f をやると y に行くと、まあ、これmany to one ですから、たくさんのものがこの同じ値になる場合もありますので、その中から1つ見つけるということですね。これができる確率がものすごく小さいということになります。つまり簡単に言うと、逆関数を計算することがものすごく難しいと、そういうような特別な関数ということになります。で、確率チューリング機械というのはウィーク2でやりましたけれども、まず確率的なアルゴリズムというものをこれから考えていきます。で、これから考えるのはまあ、チューリングマシンということは使いませんけれども、多項式で計算できるアルゴリズムということを言われたら、それは多項式時間の、チューリング機械だと思っていてください。つまりアルゴリズムとチューリングマシンは同じだと思ってこれから話をしていきます。で、入力 X に対しまして、確率チューリング機械、その確率アルゴリズムというのはこう枝分かれをしていくわけですね。コインを振りながら計算をしていきまして、最終的にアクセプトの状態か、あるいはリジェクトの状態になって終わります。で、その確率を計算したときに、この1というのはアクセプトのことを表して、この0というのはこのリジェクトのことを表しているんですけれども、アクセプトになる確率、この赤の丸のところが2分の1より真に大きいときにアクセプトと、全体がアクセプトと、それからこの0になる確率、リジェクトのなる確率が2分の1以上の場合ですね、この場合には全体が、この機械がこの入力をリジェクトするというふうに約束しておきましょう。
そうしますと必ずアクセプトするかリジェクトするか、それをどちらかということになります。それでワンウェイファンクションなんですけれども、先ほど言ったことをもう一度書いたのがここになります。で、まず決定性の多項式時間のアルゴリズムで F を計算することができる。つまり X が入力として与えられると F of X は簡単に計算することができる。ただし F of X をもらってきたら、その値から元の値を見つけるということですね。これが見つけるということなんですけど、これがこの成功する確率が、多項式分の1。この P というのはどんな多項式でもいいんですけれども、どんな多項式を入れても必ずそれより小さくなるということになります。ですから、でここの U というのはランダムベリアブル、確率変数になっています。つまり入力の長さ N の、長さが N の入力を任意に、取ってきたときに、任意と言います。正確に言うとユニフォームでランダムです。要するに完全にランダムに取ってきたときに、この A という確率アルゴリズムを走らせてサクセス、要するに成功する、その F のインバースが計算できる確率、これが多項式分子ということになります。ですからどんな多項式ですから N の2乗、N の3乗、N の4乗というふうにどんなに増やしてもそれより小さいということで、どんな多項式よりも早く小さくなりますということになります。で、ここにもう一遍書いてありますけど、ここの意味というのは要するに入力 Y というのをもらってきたときに、その Y というのがに対してこの X プライム、つまりこの Y の値になるような入力のが、たくさんあるかもしれませんが、その中の少なくとも1つを見つけるというのが、その確率が少ないということを言っています。こういうことがあるわけですから、この X を見つけろというのではなくて、この中ですね、この Y になるような中のどれか1つを見つける確率ということになります。で、それを少し、このワンウェイファンクションを少しウィークにしたやつがあります。これはどういうのかと言いますと、先ほどと同じように簡単に F の値は計算できますけれども、この逆ですね、そのインバースを計算するときには、スライトリーハード、完全に難しいというんじゃなくて、ちょっと難しいというような話ですね。どういうふうに訳しているかといいますと、ポリノーミアルというのが固定したポリノーミアルがありまして、どんな、アルゴリズム、多項式のアルゴリズムを持ってきても、N を十分大きくしますと、この部分ですよね、この確率が、0にはならない。ちょっとだけ大きいということになります。これは要するに失敗する確率が、少しあるということを言っているわけですね。で、この条件っていうのは先ほどのやつだと完全に成功する確率が、ある程度以上あると。こっちは失敗する確率がある程度ある。先ほどのやつは、成功する確率ですね。ちょっと戻しますと、これですね、成功する確率が少ない。どんなのを取ってきても成功する確率、要するにインバースを計算する確率が小さいって言ってるんですけども、こちらの方は、計算できない確率がある、要するにあるポリノーミアル分の1よりも大きいということを言っています。でもちろんこちらの条件も弱いんですけれども、ヤオが証明したのはどういうことかと言いますと、先ほどの定義と、それからこのウィークにした定義ですね、ちょっとだけ逆を計算するのが難しいという、これとが同値になっているということで、どちらの定義を使っても構わないということを証明しています。で、実際にこの OWF ですね、ワンウェイファンクションというのは存在するかどうかというのは未だに未解決の問題です。で、1980年代から来ている大きな問題なんですけれども、それになるかもしれないと思われている関数というのはいくつかあります。で、実際にこれが実用化されて使われています。で、一つは RSA ファンクションと呼ばれているものです。これはどういうのかといいますと、 N と E という値ですね。 N は、2つの、これだけのビット数ですよね、 6N ぐらいのビットの、素数を取ってきまして、この素数をかけたもの、合成数なんですけれども、それから E というのは、この N よりも小さくて、真に小さくて、この P-1 と Q-1 ですね、ここのプライムに使ったやつですね、これを引いたものをかけたこの値と、relatively prime、これはどういうのかと言いますと、要するに、この2つの数を割り切るような数はないと。互いに素っていうのを、日本語でしますけれども、互いに素な数を取ってきますと、
こういうふうに X の E 乗がモッド N であるというふうに定義をします。でこれをもうちょっと簡単にしたのがこのラビンファンクションということになります。この E のところをこのもう2と固定してしまって X の2乗のモッド N というわけですね。これも完全にワンウェイファンクションかどうかわからないんですけれども候補になっているということですね。実はちょっと違うやつがこのディスクリートロガリズムプログラムというファンクションなんですけれども、DLP ファンクションというのは P と G とで B の方は先ほどと同じように、素数であって、それからあとは G というのが、この P の乗与群ですね。あの乗与群を P で割ったやつですけれども、そこの中のプリミティブなエレメントというのを取ってきたときに G の X 乗がモード P という形で、さっきのやつだと X のなんとか乗でしたら今度は G の X 乗という形で与えられる関数になっています。で、まあ、未解決の問題としてはこのような、いくつかの候補があるんですけどこの候補たちが本当にワンウェイファンクションなんだと、それからもうちょっと言うとワンウェイファンクション自体が存在するのかしないのか、これが、大きな問題ということになります。さあそれでスードランダムネスの話に行きます。今度はブラムとそれからミカーリが1984年に考えた概念なんですね。その後それよりちょっと前に、こちらの方が考えたのはどういうのかと言いますと、どんな、アドバーサリーですね、敵がいても、次のビット、今まで読んできたビットに対してその次のビットというのを予想することができないと、それが難しいというような概念でランダム、つまり次のものがアルゴリズムを使って分かるというのはランダムと思われる。ランダムの場合っていうのは要するに今まで読んできたのと全く関係ない次のビットがポンと出てくると、つまり予想ができないというのもランダムだと思うと、どんなに頑張っても次のビットは予想することが難しいというのをランダムというふうに定義をしています。でヤオはそれとは違って、あの与えられた、ビット列が、本当に真にランダムなものと比べたときにどっちがあの人工的に作られたものかが分からないと、ね、その分かる確率がものすごく小さいと、すごいマージンのベラって書いてあるんですけど、そういう形で転用しています。で結局最終的にはこの2つの概念は同値ということになるんですけれども、ヤオの方の定義でこれから見ていくことにしましょう。まず、確率変数を並べたファミリーを考えます。これを、アンサンブルという言い方をします。まあ、ファミリーとかシリーズとか列とかというわけですね。まあ、ランダムヴェリエブルを並べたものということになります。そうしますと、まあまあ、コインをペアのコインを投げて、作っていったものということになります。で例えば x sub n というのは、コインをフリップして n たす1番目のコインの値みたいな形でやります。さあそこで今度はインディスティングシビリティと、インディスティングシビリティというのを定義をします。これはどういうのかといいますと、先ほどのようなアンサンブルが2つあったとしましょう、X と Y と。でそれが、ポリノーミアル単位の多項式の時間の計算を使っても区別がつかないと、どっちがどっちかっていうのがわからないというのはどういうことかといいますと、どんな確率的な多項式時間のアルゴリズムをとって、どんな多項式 P をとっても、この M という、アルゴリズムが X をもらったときと Y をもらったとき区別がつけば、違う値を出すことができるんですね。ところが同じ値を出してしまう、同じ値を出してしまう、ね、その時の確率というのが、P 分の1より小さいということになります。要するに区別がつかないということになるということです。で区別がつけば当然1を出す確率と1を出す確率が全然違うんですよね。片方 X をもらったときは0を出して1 Y をもらったときに1を出せば両方とも1が出る確率の差っていうのは1になります。でもそんなことないよね。ものすごく0に近いということは、要するにこのアルゴリズム M っていうのは X をもらったのか Y をもらったのかどっちか区別がつかないというのがインディスティングシビリティ。これはどんな多項式時間のアルゴリズムに対してもそうだ。からどんな P について、つまり N の2乗でも3乗でも4乗でも5乗でも100乗でも1000乗でも、それよりも小さいということを言っています。だから極端に小さいということになります。で、スードランダムネスですけれども、こちらの方は、まあ、自然界で発生した、あるいはペアのコインを投げた本当のランダムです。
ですね、本当にデタラメにこう並んでる数列だと思ってください。ところがこっち側の方は、まあ、短いんですけど本当のランダムです。コインを例えば3回振ってで100ビットに増幅する、それはアルゴリズムを使って増幅するということを考えます。ちょっと小さな短いランダムなビットをもらって、それを引き伸ばします。ずっと長いのにしますと、そういうのをスードランダムというんですけれども、スードランダムネスの定義自体はこれとこれをもらってきたときに、アルゴリズムでは、多項式時間のアルゴリズムではどっちもらったか分かんない。本当に自然界からもらってきた本当のランダムなのか、人工的に作ったランダムなのか、その差が分からない。というのでが、というこの人工的に作ったランダムビットのこと、あのビットのことをスードランダム、疑似乱数と呼んでいます。これは本当の乱数です。こっちは疑似ですね。人工的に作ったということになります。もうちょっと正確な定義になります。とこういうことになります。X、まあ、これ先ほどのような数列ですね、あのランダムビットの、ランダムベリエブルの列なんですけど、これが数度ランダムであると、疑似乱数であるというのはどういうことかといいますと、まずその、ユニフォームに、なっているんですね。つまり、完全にランダムな、数列、列があったとしましょうと、ね、あ、そうしますと、それをもとにして、アルゴリズムがこう伸ばすわけですよね。でその伸ばす伸ばし方っていうのがこの L というわけですね。要するに例えば N っていうのを N の2乗に伸ばすと、 M っていうのを例えば3倍の N に伸ばすというふうに伸ばすわけですね。でその伸ばすのをストレッチファクターと呼ぶんですけれども、そうやって伸ばしたものとそれから本当のランダムですというのが区別がつかないというときに数度ランダムと呼びましょうと。じゃあこの作ってる G ですね、この G のことを数度ランダムジェネレーターと呼びましょうというのが定義です。で、ここに書いてありますね。ストレッチファクターとかエクスパンションファクターというのは、要するに短いランダムなビットを人工的にアルゴリズム使って伸ばす、引き伸ばす。当然ランダムですが壊れます。ですからどっかでこう重複があったり、それから繰り返しがあったりするわけですけれども、それが、敵にはわからない、ね。アドバーサリーにはわからないぐらいで抑えられる、ね、いうのが定義ということになります。さあ、それで、ここにありますよね。スードランダムジェネレーターとワンウェイファンクションですね。で、もしスードランダムジェネレーターがあったとしましょうと。で、今、エクスパンションのファクター、N と N ビットから2倍の N ビットを作ると。そういうようなジェネレーターがあったとしましょうと。そしたら、XY という、これ F という定義ですけれども、X と Y と2つ同じ長さのビットをもらってきたら、Y を捨てて、X に G を入れてやると。X をランダムなビットだと思ってこの数度ランダムジェネレーターで引き伸ばします。もちろんこれ2倍になりますから X と X が N ビットで Y が N ビットであれば出てきたこの G of X も N ビット、あ、2倍の N ビットになります。ですから長さは保存されるということですね。で定理として G が数度ランダムジェネレーターでありますと、こうやって作ったファンクション F は実はワンウェイファンクションだということが分かります。まあこれはちょっと調べてみたらすぐ出るんですけれども、じゃあ逆はどうかというと、例えばここにありますね、ハスターとそのインパングリアとレビンと、あとレビンとそれからルビーが1999年に証明したことなんですけども、ワンウェイファンクションがあったとしましょう。そうしますと、これを元にして、実は数度ランダムジェネレーターも作れます。つまり、ワンウェイファンクションから数度ランダムジェネレーターも作れますし、数度ランダムジェネレーターからワンウェイファンクションも作れる。つまり、ワンウェイファンクションが存在することと、数度ランダムジェネレーターが存在することは全く同値になると。論理的に同値である。ということが証明されるということになります。ちなみにこれはものすごく長い論文です。一つのことを証明するのに。さあ、それで今度はハードコアファンクションの話になります。で、ハードコアファンクションというのはどういうファンクションかといいますと、こういうようなファンクションです。まず、この X という入力に対して P of X というのはものすごく簡単に計算できます。多項式時間で計算できます。ということですね。X をもらってくると P of X は簡単に計算できます。さあ問題はこれですね。今 F という関数が与えられているとしましょう。そうしますと F of X と、つまり F の、行った先ですね、値ですね、これを入力としてもらってきて、 X はもらってないんですよ。この F of X の値をもらってきて、それをもとにしてこの P of X の値を計算しましょうというわけです。つまり Y というのが、ちょうどこの F of X の値だとしますと、
この x をもらわずにこの y だけをもらってきてこの p of x を計算しましょう、ね、それは簡単にできます。あ、それが難しいですよ。それを計算するのは難しいですよ。つまりこれは f が計算が難しいという話はしてなくて、この f of x の値からこの p of x を計算する、ね、ですから x というのは分からなくてもいいわけですね。というのは難しいとです、ね、この確率が、多項式分の1という形になっています。さあ、こんなでもうちょっときちっとした定義はこの書いてありますけれども、ハードコアプレディケート、あるいはハードコアファンクションですね。プレディケートっていうのは要するに0、1をアウトプットする、関数というのがプレディケートです。まあ、進化、擬化というだけでいいんですけれども、そうしますと先ほど言いましたように、ハードコアであるというのはこの f をかけた値ですね。これをもらってきたときにこの b of x の値ですよね。これを計算する確率が2分の1プラス多項式分の1ということになります。どうしてかというと b っていうのはこれ0、1の関数ですから0か1しかないんです。ですから、a っていうのが例えば計算して分かんなかったら0とかね、分かんなかったら1とかってただ答えてもいいわけです。で、そうするとこの b を本当に計算する計算の仕方は2分の1、これ完全にランダムということですね。要するに、アルゴリズムが f of x の値をもらってきて、まあ結局分かんないから0を出せとか1を出せ、コインを振って決めようと、ね、っていうふうに本当にランダムに答えを出すよりちょっとだけ確率がいい、まあそれぐらいの程度だというわけです。まあ簡単に言うとどういうことかというとここにありますけれども、この b の値を計算するというのはほとんどコインを振って決めてるようなもんだと、それぐらいの不確かさしか計算能力しかないと、そういうような、プレディケート0、1関数のことをハードコアと言います。で、このハードコアっていうのは実はたくさん存在します。で、真上この f っていうのは関数ですから、何でもいいんですけれども、ここにあります、この f ですよね、この f、これを今ワンウェイファンクションとしても、それをこの条件を満たすような b というのはちゃんと存在します。で、その具体的な例というのがこんな感じです。今 x と r っていうのを、ビットワイズの、要するに0、1のビット列と思って考えます。で、今この b というのをどういうふうに定義するかというと、 x と r っていうのをもらってきたときに同じ長さのビット列だとしたときに、x と r の、ここにあります1011と1101というのをもらってきたときに、この2つをビットごとに、かけて足したもの、まあ、内積っていうやつですね、ビットワイズの内積で後で元によくやつというのを考えますと、これちょうどやってもらうと分かるんですけど0になるというんですね。で、この関数、これが実はハードコアファンクションになっています。で、クレームとしてはこのワンウェイファンクションが存在するとしましょうと、そうしますとこんな風に定義をしたものですね。 G としてこの f of x に後ろに r っていうのを入れたもの、付け加えたものですね。これはストリームとしてくっつけたものですけれども、そうしますとこのプレディケート、あ、これちょっと b なんです、これ g、あとこれがこの b ですね。この b というのはこの、g というものに対するハードコアになっているというのがゴールドラインとセイガ・レイビンが証明したということになりまして、これが、間違いなく、これですね、これが間違いなくハードコアファンクションになっているということがわかります。じゃあなんでこのハードコアなんていうのが出てきたかというと、こんなことが、言えるからです。で、どういうことかと言いますと、今 f という関数があって、そこに先ほどのようなハードコアの0、1ビット0と1を出す、プレディケートをくっつけたもの、これビットとして並べたもの、最後のビットをくっつけたもの、こういうような関数を考えましょうというわけです。そうしますとどうなっているかといいますと、まあ、G っていうのは要するにこの F の値にさらに最後にこれをつけたものですけれども、この F of X の値まで見てきて、この次のやつ、ね、この P of X の値を計算しろって言ったときに、これは要するに次のビットを予想していると、プリディクションしているということになります。で、それがハードコアですから難しいというので、要は要するに次のビットを見つけるのが難しいと、予想するのが難しいと。で、これは最初の話に戻りまして、ブラウンとミカーリが最初に話をしたのはこのアンプリディクタビリティですね。次のビットは
難しいと、予想するのが難しいというのと、ヤオが考えたあのインディスティングシャビリティ、区別がつかないと、それが数動ランダムですというのが実は同じだというので、こうやって定義をしたものが実は何になるかというと、数動ランダムジェネラルだということになります。ですからハードコアプレディケートから数動ランダムジェネラルを作ることができるということになります。ただここで伸ばしているのはこれ1ビット伸ばしているので、ストレッチファクターは N に対して N プラス1という形で、まあ、1ビット伸ばせないということになります。さあ、それで、もう少しクリエイトシステムに話を戻しますと、まずここで公開概念暗号の話をちょっとだけしておきましょ うですね。とアリスとボブと2人いまして、まずボブの方、アリスの方に、何かボブに送りたい、文章があったとしましょうか。そうしますと、ただ普通に送りますと盗聴者によって内容が全部漏れてしまいますから、少し暗号化して送らないというので、ボブの方で2つの鍵を用意します。1つはインクリプション、要するに暗号化するキーと、それからもう1つ暗号を解くキーですね。この2つをペアにして用意します。でこの1つの、キーですね、暗号化するキーをアリスに送ります。とアリスはこの暗号のキーを使ってプレインテクストを、インクリプション暗号化します。で出来上がったものが、サイファーテクストと呼ばれるものになります。でこれを、ボブに送ります。でこの時にはあの、まあ敵、まあ、ハッカーに呼ばれてもいいわけなんですけれども、でこのもらってきたサイファーテキストを僕が、このディクリプションのキーを使って、元に復元して、最終的に、あのアリスが送りたかったテキストが手に入るということになります。であの送り方ですけれども、この鍵を送る時に、セキュアなチャンネルを使うか、インセキュアなチャンネルかを使うかによって、名前が2通りありまして、セキュアな、要するに誰にも、読まれないようなチャンネルで送った場合には、シンメトリックキーとか、プライベートキーと呼ばれまして、誰にも読まれてしまう可能性のある、例えばインターネットの E メールみたいなものですね、インセキュアなもので送った場合には、エイサメトリックとかパブリックキーと呼ばれます。まあ、もちろんこのサイファーテクストはもう暗号化してありますから、ここのところは誰に読まれても構わないということになります。さあ、それであのビットコミットメントなんですけれども、まあ、通常はこうあの両側に、要するにベリファイアとコミッターであのやり取りをするんですけれども、ノンインタラクティブの場合には片方だけということになります。で今、こういうことを考えます。今あのボブとそれからアリスがいまして、まあ、ここにありますよね。アリスがコミッターで、ボブが、ベリファイだということになります。ね、それであのこの2人がコミュニケーションするんですけれども、まず最初のコミットのフェーズでは、アリスが、01のどちらかを選んで、それを、要するにあのコミットします。それがコミットリートになるんですけれども、そしてそれに類する情報を、まあ、Z としましょう。それをボブに送ります。とボブは、この Z というのを見るんですけれども、ここからアリスが一体何、0か1どちらかを選んだかというのは分からないようにします。ね、で、次のオープニングのフェーズですね、リビールフェーズとかも言いますけれども、アリスは最終的に何を選んだかというのを、ボブに、こう打ち明けます。実は0を選んだんだよとか1を選んだんだよ。でその時にボブは最初にもらっていた情報 Z ですよね、これと照合して、アリスが嘘をついていないかどうかということをチェックします。で一番最初の方はあのアリスとボブの話であのコミットのフェーズなんですけれども、この Z から B がリカバーできないっていうのは、要するにボブの方でインチキをしてアリスから情報を得ようと思ってもそれはできませんよということですね、ということを言っています。つまり最初の段階ではボブがインチキができなくて、2回目の方ではあのオープニングのフェーズの方ではアリスがインチキをして、実は0を選んでたのに後で1だとかっていうような嘘を言うことができない、そういうようなシステムのことをビットコミットメントシステムと言っています。さあ、それで今度はインタラクティブプルーフシステムの話になります。これはどういうのかと言いますと、さっきとちょっと似てるんですけども、プルーバーとそれからベリファイアとの間の、こう通信なんです。ですね。で、そういうのをインタラクションと言いますけれども、これ何回かこう繰り返して最終的にある条件を満たすようにするです
ですね。でこのシステムはゴールドバッサーとミカーリーとそれからラーコフが1989年に、提案した、証明権になっています。でプルーバーとそれからベリファーが2人でやり取りをするというわけですね。でこのインタラクションが行われるのでインタラクティブプルーフシステム IP システムと呼ばれることになっています、ね、でこのプルーバーは、ベリファイアに対して、まあ、プルーフと呼ばれるものですね。まあ、これは正しいか間違っているか、まあ、あの送り方にも送る時の状況にもよるんですけど、プルーフを送ります。で、ベリファイアはこのもらったそのプルーフが本当に正しいのか間違っているかというのをチェックしようということになります。IP システムというのはどういうのかといいますと、まあ、これはあの言語の集合で、言語 L、ランゲージ L に対して IP システム、それに、あ、要するに IP システムが、言語 L を認識するというのはどういうことかといいますと、ベリファイアが存在しまして、まあ、ベリファイアというのは要するに多項式時間の、計算可能な、関数と思っていただければ、あるいはアルゴリズムと思っていただければいいです。そうしますと、L に入っている X に対しては、まあ、いつでも正しい答えを出すプルーバーというのが正しい答えをベリファイアに送りますと、ベリファイアは高い確率、要するに3分の2以上の確率で正しいと判断をします。ところが X が L に入っていないときには、どんな、プルーバーに対しても、つまり嘘を言うプルーバーでも、真実を言うプルーバーでも、どんなプルーバーを取ってきても、出てきたプルーフはインチキだよと。要するに間違ってるということを高い確率で言うということになります。まだ絵で書くとこんな感じですよね。条件としては X が L に入っているときと入ってないときで分かれます。L に入っているときには正しい答えが来たときには正しいよとアクセプトします。ところが入っていないときには必ず高い確率でレジェクトしないといけないということになります。で、ドモクとストックメイヤーがそれをオートマトンに応用した場合なんですね。で、このオートマトンが確率的なオートマトンですね、プロバリスティックファイナイトオートマトンを使ったベリファイ。でプルーバーの方は計算能力はいくら、要するにスーパーコンピューター、さらにそれの上を行ってもいいと、要するに計算に限界がない、要するに何でもありみたいな、システム、パワーのある計算機という形になります。そう、このプルーバーとそれからベリファイアの間で一つのシンボル、シンボルですね、シンボルをやり取りするということになります。さっきのやつですとたくさんのビットをいっぺんに送ることができるんですけど、今回は一つのシンボルですね。例えば0、1の、アルファベットであれば0か1を1回ごとに両側で送って、要するにここにあるボードがあったとしたら、ここに書き込んでそれを読んで、さらに書き直しをして読むというような形でコミュニケーションが進んでいきます。で、定義としましてはこの P、B と書きます。 P というのがプルーバーで、 B というのがベリファイアですけれども、これこのペアがインタラクティブプルーフシステムを形成しているというのはどういうことかといいますと、B というのがプロバリスティックな計算機ということになります。で、先ほどの場合ですとプロバリスティックなファイナイトオートマトンになるというんですね。で、次の条件を満たします。で、コレクトネスとサウンドネス、コンプリートネスとサウンドネスという2つの条件ですね。コンプリートネスの方は X が L に入っているときには1を出す、つまりアクセプトになる確率が3分の2より大きい、つまり高い確率でアクセプトになります。ところがサウンドネスの方は X が L に入っていないときどんなプルーバーを持ってきても、つまり B を騙そうとするプルーバーを持ってきても、間違ってアクセプトしてしまうという確率は3分の1よりも小さいと、つまり、高い確率で嘘だということが分かるということになります。さあ、それでそのドークとストックメイヤーが考えたシステムなんですが、彼らは、2PFA ですね、2way の確率的なプロあのファイナ有限オートマトを、使って考えました。で、なんでこれが重要かっていうとね、ここでファイナイトオートマトを使ってるということで、要するにメモリーの、量としては要するにコンスタントなスペースだ。ですので、コンスタントスペースなインタラクティブプルーフと呼ばれるゆえんなんですけれども、アドバンテージとしてはどうなっているかといいますと、まあ、今のところその多項式時間とかロガリズミックスペースの、IP ですね、インタラクティブプルーフシステムっていうのが、まあ、できるのかできないのかっていうの話になってくるので、まあ、メモリーの少ない方が、作りやすいと
で例えばこの IP と、システムっていうのは、あるんですけれども、要するにこれがどのくらいの要するに計算量の限界かっていうのについては結構未解決の問題がたくさんありますので、もう少し分かりやすい、コンスタントスペースの、ベリファイを使いましょうというのが、まあ、基本的な発想になっているんですね。さあそこでその IP に括弧でそのリストリクション、まあ、ある程度の制限を書いたものというのを考えましょう。これはどういうのかといいますと、 IP システムを持っていてこのリストリクションを満たすような条件の下で認識できる言語の全体というのをこんなふうに書きましょう。例えばこの制限としてベリファイヤーとしては 2PFA を使いましょうね。それから時間制限でポリノミアルタイムで必ず終わるような、あそこです、違いますね、平均を取ったときに多項式時間で止まるという制限もつけている。それがこの IP2PFA ポリタイムと呼ばれるものになります。まあ、ここのところをいろいろと変えてやると違うシステムができてくるということになります。で、もう一つはあの話がありまして、プライベートコインとそれからパブリックコインというのがあります。IP システムってもともと確率を基本にしたシステムなんですね。ですから、ベリファイヤーはコインを振って、どちらの要するに次の状態を取るかっていうのを選びながら進んでいくんですけれども、その時に振ったコインの結果というのを外に、要するに相手の敵になったり味方になったりプルーバーするんですけども、そのプルーバーに教えるか教えないかというので2つシステムがあります。要するにベリファイヤーが自分で得たコインを振って得た答えというのを秘密にしておくと、それをプライベートコインと呼びまして、そうではなくてベリファイヤーはこうプルーバーが見えるところでコインを振る、あるいはそのコインを振って出た答えを必ず逐一プルーバーに教えていくと、そういう場合にパブリックコイン、要するに公衆の面前でコインを振っている、誰もが見ている、ね、結果を知っているというんですね。要するに0か1かが出たときにこれかこれかをするんですけど、その0か1かが分かっていればもうこっちだというのが分かるし、こっちだというのが分かるということですね。でそういう場合にはその IP と書かずに AM と書くというわけですね。まあ、これはもともとアーサー・マーリン・ゲームというこの AM というところで来ているんですけど、こう書きましょうというふうになっています。さあそれで道具とストックメイヤーですね、先ほどから出ている人ですけど、こういうことを証明しました。例えばパリンドロームですね、というのはこの IP の 2PFA に入っています。ところがこれパブリックコインにすると入ってません。ノットという形でセパレーションができます。それからこのパブリックコインというのは、これはあの通常の有名オートマトなんですけども、2A の PFA ですね。それとこの IP システムにの間に入っています。これはもちろん時間制限がありますので、こっちから言うと。でセンター、つまり真ん中ビットが1かどうかというのを判定するものですね。これはパブリックコインの 2PFA に入っているんですけれども、IP システムにならない単独 の確率的なオートマトには入っていないということが分かるということになります。まあ、この辺の話題はもう一遍13週目に量子化した話で出てきます。それでトラックノーテーションですね、この紙がこう書いて上と下で1本のテープを上の段と下の段に分けるという形を、前にやりましたけれども、それをこれから使いましょう。で特にこの短かったり、上が短かったり下が短かったときは自動的にこの、パウンド記号をつけましょうというのを、前にやりました。でそれを使いますとどういうことかといいますと、このワンウェイファンクションを有限オートマトに応用しましょうというんですね。でそれを、この F というのがワンウェイであるというのはどういうふうに定義をするかといいますと、リニアタイムのワンテープのチューリング機械で計算できます。その代わりワンテープのリニアタイムのチューリングマシンで計算できるような関数、どんな関数を持ってきても F を入れて G を入れて F をやると F には、になるような関数はありません。つまりこれこの、G ってのは何かっていうと F を、要するに 逆関数を計算している。つまり F をやって出来上がったやつを G をやって元に戻ってたら F をやったら元に戻りますということになります。で特にその長さが変わらない場合ですね、つまりこのアウトプット F のアウトプットとそれからインプットの長さが変わらないような条件になりますと、これはもうちょっと簡単になります。つまりこの下側の部分がなくなって F の G の F の X というのがこの F of X と同じだという形になります。ここの部分はちょっと簡単になるということになります。
はい、そうしますと、多田木山民が2010年に証明したのは、実はこのワンウェイファンクションというのはこのワンエフリンの中には存在しませんということを証明しましたですね。で、どんなふうなプルーフをするのかといいますと、まず、まあ、これは配慮法でやるんですよね。ワンウェイファンクションがあったとしましょうと、エフリンの中にあったとしましょうと、そうしますとそれに対してこういうような関数を考えましょうというわけですね。まあ、関数というかこう言語を考えましょうと、あ、関数ですね、関数を考えましょう。 y とそれから長さ n というのをもらってきて、f にインバースをしたものを考えましょう。それはどういうことかといいますと、y の値とになるような入力 x ですね、それを集めたもの。ただし長さをこう調節しなきゃいけないので、ちょうど入力長さと出力長さが同じになるようにするので、このパウンド記号でちょっと詰め物をするという形ですね、という場合と、それから、それがこの y の長さが n より大きい場合の話ですね。そうでない場合には、そのまま x だけを出すということを考える、こういう関数を考えます。そうしますとこれは、非決定性の、リニアタイムの、メニーバリュードのファンクションになります。つまり値がたくさん出てくる、まあ、非決定性の、非決定性のリニアタイムのチューリング機械で計算ができる関数だと、ね、いうことになります。そうしますと、6週目でやりましたように、この関数というのは実はこの、決定性の関数、これ部分関数でしたね、パーシャルにしたもので、リファイメントができるというのがありましたので、この F に対して、 F インバースに対してこの G という、リファイメントがありますということになります。そうしますと、このリファイメントっていうのがその多項式、リニアタイムで計算できる関数なので、それをもとにしてリニアタイムでこの G というのを計算することができますということですね。そうしますとどうなっているかというと、この機械というのは、実はこの F というのの逆関数を計算するということになります。ところがワンウェイファンクションが存在すると逆関数は計算できませんから、矛盾が出て終わるということになります。さあ、それで今度はスードランダムという概念をオートマトンに応用したものを考えましょうということです。で、まず最初にそのネグリジャブルという関数を定義します。先ほど来どんな多項式に対しても多項式分の1より小さいとかっていう話が出てきそうです。それはそのままです。そのどんな多項式を取ってきても多項式分の1ですね、P of N 分の1よりも小さい関数のことをネグリジャブルという言葉で呼んでいます。ね、つまり例えば2の N 乗分の1とかね、N のログ N 乗分の1っていう関数はどんなポリノーミアルを取ってきても、P 分の1よりも小さい関数。つまりものすごく早く0になる。それがネグリジャブルになります。さあ、それを使ってスードランダムネスを、決めましょうと、定義をしましょうということです。で、今考えているのは言語についてスードランダムネスというのが言えるということですね。で、この A にこの三角マークがついている L というのはこれシンメトリックデファネと言われるやつですね。要するに2つの集合があったときにこのずれている部分、片方には入ってるけどその反対には入ってないような部分ですね。この、A から L を引いた部分と L から A を引いた部分、この縦線で書いてあるこの部分のことを A デルタ L と呼びましょう。これはセメトリックデファネスと呼ばれるものです。で、スードランダムネスはどういうふうに定義をするかといいますと、この赤で書いた部分ですよね、この、シメトリックデファネスの部分、これが全体の中、今ちょっと長さの N の中の弦の話だけに限っています。長さが N の入力だけに限っていますと、この A と L ですね、この2つの部分が全体の中の大体半分になっているという場合に、スードランダムと呼ばれるということになります。呼びます。で、もう一つの言い方としては、まず同じように長さが N のストリングを考えたときに、この A と L のこの重なっている部分ですね、この重なっている部分というのがこの重なってない残りの A の部分ですね、この2つの場所がほとんど同じというのを、スードランダムというふうに呼びましょうということを考えます。
まあ、もうちょっと正確に言うと、こういうことですね。F という言語が、C というのは、ランゲージファミリーですね。例えば、正規言語の集合みたいなものとか、あと、文脈自由言語の集合みたいなものになるわけです。その C というファミリーに対して、C スードランダムというのは、この C に属するどんな言語を取ってきても、A と L、ちょっと A で書きますとですね、先ほどと同じように、A と L のこのシンメトリックデファレンスの部分が、全体に対して、これ割り算してますから分かると思いますように、全体で、この全体と比べたこの比較をすると大体半分になる、ね。リミットを取ると半分になる。というのが、定義ということになります。それをちょっと弱めた概念が先ほどのやつですね。この重なっている部分と、そのこの左側の部分ですね、A の残りの部分。A の全体に対して、この重なって、A と L の重なっている部分ですね。これが大体2分の1になっているということになります。で、これを、ウィークリーな、スードランダムですと呼びましょうということになります。ね、で、ここにあります、書いてありますように、NP が P スードランダムになるかどうかというのは未解決の問題ということです。で、実際に具体的な例を見ていきましょうというですね。今度は IP スターというのがこれは、X と Y という、0、1のビット列を持ってきて、今長さが同じだとしたときに、先ほどと同じように、ビットワイズの、内積を取ります、ね、で。ただし X はリバースします。で、これが元2を取ったときの奇数であると、ね、いうことで、さらにこれ長さを調整するために、A というのをラムダか0か1かを取っていきます。要するにこの X と Y の長さが同じで、XY と書くと、どうしても偶数の長さの入力になってしまうので、奇数の入力も欲しいので、最初の1ビット、要するに奇数ビットであったら、長さが奇数であったら最初のビットは捨てましょうと、残りだけで考えてください。全体が偶数であったらそのまま計算してくださいという2つに分かれるという、ね、そういうものを表しているのが IP スタート。前に出てきた IP とはちょっと違いますね、IP スタート。これはレギュラースラッシュ N の数度ランダムであるということが証明、山田によって証明されています。でこれはどうやって証明するかというと、スワッピング連磨を使うということになります。でスワッピング連磨というのはこんな感じでしたよね。こう2つの弦の最初の部分をこうスワップしてやっても、結局 L に入ったままということです。でこれが、5週目でやった内容ということになります。でこれをうまく使うと、要するに配列法で証明ができるということになります。で、さらに今度は IP プラスというのを考えます。これはどういうのかというと、8より長さが8以上のものと8、これちょっと以下ですね、これ C に小さいですね、のものに分けたときに、この8以上のところで IP3 に入って、最後に 2文字ですね、2ビット追加したものというもの全体というふうに定義します。じゃあ IP3 は何かと言いますと、今度は、内積を取るんですけど、XY ではなくて、XZ を一塊として Y というのを考える。つまり、X と Z と同じ長さで、Y はさらに X の2倍、つまり XZ と同じ長さということになります。この3つのブロックをもらってきて、内積を計算して奇数になる。ですから、この3というのは、この3ブロックということを表したということですね。で、これ、この言語につきまして、どういうことがわかるかというと、そうですね、その話はちょっと今後に言いますけれども、LP、CFL カッコ2の、スラッシュ N、つまり CFL カッコ2っていうのは前に出てきましたけれども、これは CFL の2つの言語を取ってきて、それの重なってる部分、そういう言語を全部集めたものですけど、それを、スラッシュ N でアドバイスをつけたものをどういうふうに定義するかといいますと、L1 と L2 っていうのを CFL にアドバイスがついたものから取ってきて、インターセクションにした。いうふうに定義を、という形で、考えることができるというわけですね。そうしますと、この IP3 とか IP プラスとかっていうのは CFL2 のスラッシュ N に入っています。もちろん L というのはログスペースですから、ログスペースの原理もでも計算できます。ところ、さらにこの IP3 とか IP プラスというのは CFL スラッシュ N のスードランダムです。つまり、CFL スラッシュ N という計算ができる、プッシュダウンオートマトンですね、非決定性のプッシュダウンオートマトンでアドバイスを使っても、
この IP3 とか IP プラスというのはランダムに見えるという形になります。でこれを証明するためにはコンテクストフリーに対するスワッピング連馬を使うということになります。まあこんな感じですね。この3分割 3ブロックに分けたこの真ん中のところをスワップしても L に入っているということは変わりませんよというのがスワッピング連馬。これが CFL に対するスワッピング連馬でした。これは5週目でやりましたので、また見ておいていただければと思います。それでこの結果から何が出るかといいますと CFL2 とスラッシュ N と L とのインターセクションというのは CFL スラッシュ N では、要するにそのスードランダムネスというのは、C というのは C スードランダムにはならないという、定義からそうなっているので、要するにこれとこれは違うということになります、ね、でもちろんこれ L っていうののインターセクションですから、さらにこれ取ってしまうともっと大きくなります。つまり CFL の括弧の2と CFL スラッシュ N は違うと、これはですねということが言えますということになります。で、オープンプログラムとしては CFL2 のスラッシュ N というのをもうちょっと強められないか、つまりこのアドバイスを取ってもさらに、スードランダムなものがあるのかというやつですね。それからあとは、C と D というファミリーをなるべくナチュラルでリーズナブルなものを取ってきたときに C スードランダムになるかどうか、ね、というのを見つけなさいというようなものですね、というのも考えられます。さあ、で次の話題は今度は、スードランダム性とちょっと後で関係が出てくるんですけど、ここにあります。スードランダムネスと関係があるんですけれども、イミューンの方からスードランダムネスを考えてみましょうというので、イミューニティにちょっと話題が戻ります。でちょっと復習になりますけれども、5週目でやったんですけども、 C イミューンというのはどういうのかといいますと、L という言語が C イミューン、 C というのは言語のファミリー、ね、言語の集合ということになっていますけれども、L が C ミューンであるというのは、L がインフィニット、要するに無限集合で、L の中にある、集合で、C の中にあるものを取ってくると、それは無限集合にはなりません。L というところですね。L は無限集合で、その中に C に入っている部分集合を取ってくると、これは必ず有限集合です。無限集合にはなりませんよということを言っています。ね、で、ファミリーが、C ミューンというのは、要するにこの D の中にちゃんとこう C ミューンの条件を満たすような言語がある場合ということになります。ところがこれ出てくるのはこれ有限というわけですね。要するに C ミューンというのは、イミューニティというのはこの有限集合についての話ということになります。でそこのところを少し変えましょうというわけですね。でどんなふうに変えるかといいますと、まずちょっとおさらいなんですけれども、レギュラーイミューンという言語がいくつかありました。これ5周目のところでいろいろと出てきたんですけれども、その時の L がどのくらい、要するに密にエレメントが入っているか、つまり N の長さの入力を全部考えた時に、 L に入っているのと入ってないのを考えた時に、全体 L に入っている個数を全体の個数で割ったものを考えると、これ実はものすごく小さい。つまりどういうことかというと、あんまりこう入ってないんですね。 N の長さの入力に対してほんのちょっとしかこう入ってない。たまには1個だけとかっていうのがあります。そうしますと1個しか、例えばシグマが 0,1 の元で L の中が1つしか入ってなかったら 2N 分の1がこの値になります、ね、つまり指数的に小さいですね。でそれに対してポリノミアルぐらい、要するにここの、レイシオですね、比というものを考えて、それが多項式分の1ぐらい大きいと、要するにある程度こう横に広がっていると、ね、というようなものを考えて、それをポリノミアリデンス、あるいは P デンスと呼びましょうと言います、ね、でそうしますとどうなっているかといいますと、P デンスなレギュラーなイミューンというのは実は存在して、この CFL スラッシュ N とそれから L というもののインターセクションが実はこの P デンスでレギュラーイミューンになっているということが証明。で具体的な例としてはこの L センターってやつですね。さっきのようなセンターなんですけども、実はこの X と Y というのがあって、その途中に0っていうのがこう同じ個数あって、真ん中に1があると、
ただしこの奇数と偶数を入れるためにこの A っていうので1ビット調整しています。というわけですね。で、X と Y と同じ長さで、ちょうどこんな条件が満たされると。この言語というのは実は CFL スラッシュ N と L に入っているんです。で、PDENSE であって、レギュラー ID にもなっています。ということにはわかります。ただし、ここのところが、ここ見てわかるんですけど、L センターっていうのは CFL スラッシュ N なんですね。ですからアドバイスがいるんです。このアドバイスが取れるかどうかっていうのはわかります。さあ、そこで今度新しい概念です。さっきファイナイトとかっていうのが出てきたんです。それを PDENSE に変えたらどうでしょうっていうですね。つまり、L は PDENSE です。まあ、これ無限集合ですね、当然ね。で、この L の中にある部分集合で C に入ってるやつを考えてください。そうすると、この A っていうのは、PDENSE ではありません。さっきはここがファイ、インフィニットで、インフィニットではありません。ファイナイトですよって言ってたところを PDENSE に全部変えたもの。それが、ここにあります、プライムイミューンという概念になります。ね、そうしますと、この PDENSE でレギュラーイミューンなものは、レギュラープライムイミューンにはなるんですけども、逆は言えないと思います。例えば、具体的な例として、イーコールというのがあります。これは0と1の個数が同じだけ出てくるというんですね。で、それに、1ビット分こう増やしたやつを考えます。要するに長さを調節するというやつですね。要するに0と1の個数が同じと、どうしてもこの x の長さが偶数になっているので、奇数も欲しいので、1ビットだけ入れます。そうしますと、この e イコールプラスと書いたやつは PDENSE になりますし、CFL で、なります。ところが、レギュラーイミューンではありません。しかし、レギュラースラッシュ N のプライムイミューンにはなります。ということから何が分かったかというと、CFL で、CFL はレギュラースラッシュ N プライムイミューン。要するにこれが具体的な例ということになりますね。ということになるというわけです。さあ、それで今度は、バイミューンというのを考えます。これはどういうのかというと、L とその L のコンプリメントですよね。補集合両方が、プライムイミューンの場合には、このバイというのをつけて、両方というので、C バイプライムイミューンと呼びましょうと、ね。つまり、この L 自体もプライムイミューンだし、この残っている部分もプライムイミューン。両側がプライムイミューン。具体的な例としては、この IP プラスというのを考えます。さっきと同じように、X リバースと Y と内積を取って、元2で1と、ね。で、A というのが1ビット調整分と。この IP プラスというのは、レギュラースラッシュ N の倍プライムイミューンになります、ね。で、この IP プラスというのは CFL にも入ってますから、当然 CFL はレギュラースラッシュ N の倍プライムイミューンということがわかります。さあ、そこで今度は、スードランダムネスとの関係なんです。スードランダムであれば C by プライムイミューンになります。でも逆は言えません。 C by プライムイミューンだからといっていつでもスードランダムになるかというとそうならない例があります。この E コールスターというやつがです、ね、これは CFL に入っているんですけどレギュラープライムイミューンですし、しかしスードランダムではありませんというような具体的な例があります。さあ、そこで今度は、スードランダムのジェネレーターをファイナイトオートマートに今度は応用しましょうという話になります。さあ、そこで定義に戻って考えてほしいんですけれども、スードランダムネスというのはどういうのだったかといいますと、スードランダムジェネレーターというのはどういうのかというと、短い、本当に、要するにランダムなビットをもらってきて、それを長く伸ばす、人工的に伸ばすですね、アルゴリズムで。それが本当にランダムな長さ、長い長さのやつと区別がつかないというわけですね。その区別がつかないっていうのを、プールという言葉で表しましょうというわけですね。ストレッチファクターは S として、X の長さがこの S of X の長さという形、要するにちょっとだけこう引き伸ばされたと考えましょう。例えば、これから考えるのは N プラス1ぐらいで考えるんですけど、長さが2倍になるとか3倍になるとか、N 以上倍になるとかありますけれども、伸ばしたというのを考えたときに、どんな言語を取ってきてもこの G で作られた入力とそれからこの自然要するに本当にランダムに取ってきた Y というのとそれを区別することができません、ね、要するにこの差の部分がネグリジャブルと
要するに指数的に小さいと、ね、ということを言っています。つまり簡単に言うとこの、言語と今度はあの今まであのポリノミアルタイムの時に考えてたのはあの多項式のチューリング機械、要するにアルゴリズムが、本当にランダムな列とそれから人工的に作った列を区別するという話でしたけど、今度は言語が区別するという話になりますね。そこのところをちょっと注意してください。言語が要するにこの本当にランダムな Y とそれから人工的に作った G of X、まあ、ランダムっぽいやつですね、この違いを、言い当てることはできません。ほとんどできませんということを言っています。で、スードランダムジェネレーターとしてはどういうふうにかといいますと、先ほどその G ですね、ここに出てきた G、 このことをスードランダムジェネレーターと呼びましょう。どんな弦を C から取ってきてもそれを全部ことごとく封じしてしまう、ね、という話で、ウィークにしたときにはどうするかというと、これ全ての A ではなくて P デンスなものだけに限って、封じします。と当然これ全てで、こちらはその中の一部分ですね、 P デンスなものだけはやってます。こっちは P デンスじゃないものも入ってますということで、スードランダムジェネレーターが存在すれば自動的にウィークリースードランダムジェネレーターになる。ところが逆の方は、多分うまくいかないと思います。さあそこで今度はスードランダムな言語というのと、それから、プライムイミューンとの話というのが出てくるということになります。さあそこで、今度はオールモーストワントゥーワンというのを定義します。これはどういうのかと言いますと、ほとんど1対1です。要するに1個の入力に対して1個の出力ですと、ね、1個の出力というか、2つ違うものが違うところにほとんど行ってますよ。たまーに2個が1個になってますという定義です。でその、定義というのがここですよね。要するに、入力 X に対してそれから出来上がったあの行った先ですね、その大きさというのが、入力の長さ全体の 1-T of N と、ね、というものになってます。ただこの t が0の時にはもう完全に、アウトプットの個数とそれから入力の個数がぴったり一致してますから1対1になっているんです、ね、ただしこの t がほんのちょっとだけ、要するにネグリジャブルなファンクションぐらいずれても大丈夫です。だからほとんどは1対1なんだけど、たまに2個が1になる、3個が1個になるんですというわけです。でこれから考えるのはストレッチファクターの1の場合、 n プラス1の場合ということに、今 G というのをオールモスト1 to 1でストレッチファクターが N プラス1、つまり1ビットだけ増やすと、ね、いうのを考えます。そうしますとそれのイメージですね、行った先全体を取ったのを S sub G と書くことにしますと、 G がウィークリースードランダムジェネレーターであると、ね、いうことと、それからこの S sub G ですね、 G の行った先の全体を集めたこの集合ですね、まあ、言語になるわけです。これがスードランダムであるということと同時に、ただこの条件というののオールモースト、ここにありますよね、オールモースト1 to 1の時には証明できているんですけども、これが本当に1 to 1になるのかというか、あるいはこのストレッチファクターが N たす1の時やってますけど、それよりも大きい時にできるのかというのが、ちょっとよくわかりませんということになります。さあそこで、結果なんですけれども、数度ここにありますようにオールモースト1 to 1で、でこのストレッチファクターが N プラス1になっているようなスードランダムジェネレーターというのは、CFLSB ですね、シングルバリュードな CFL ファンクションの、トータルのファンクションで、敵としては、レギュラースラッシュ N、こういうようなものがありますというですね。要は要するに、この CFLSBT の、関数でこのレギュラースラッシュ N のどんな言語に対してもそれをフールするような関数、そういうものがちゃんとありますよということになります。で実際にどんなものかというと、こんな風に作る、存在するということですね。存在するというので、まずオールモーストワントゥーワンな、ものを定義をしますというわけですね。どういうふうに定義をするかというと、ちょっと待ってください。そうだね、ということで、定義をしますということで、で今考えているのはこれですね。 IP スターというのが先ほど出てきましたけれども、この IP ス
スターをもとにして、その IP スターそのものが、要するに G の地域になるような、そういうような G を定義をします。そうしますと、この SG っていうのは、要するにこれになるわけですから、IP スターがレギュラースラッシュ N、スードランダムであるという事実と、それからこのイコールになるという事実から、S サブ G がレギュラースラッシュ N、スードランダムということから、この G というのがスードランダムジェネレーターであるということが出てくるということですね。ですから、要するに作り方としては、この IP プラスになると。それがスードランダム性を持っているというところを、使っていますということになります。さあ、もう一つですね。今度は、almost one to one の、ウィークリーなスードランダムジェネレーターがありませんという話ですね。どこにないかというと、レギュラーという正規言語全体を、ごまかすような、関数ですね、スードランダムな、ファンクションは 1FLIN の中にはありませんということが証明できます。これはどうするかといいますと、配合ですよね。G があったとすると、それをもとにして XB、が G of X、 つまり最後のビットをこう無視して、計算コツですね、無視して計算したものとイコールになるように定義をしますと、 H というののインバースが、ちゃんとここに入っています。で、前に見たようにこれリファイメントが存在しますというですね。これはウィーク6でありましたけれども、そうしますと S sub G ですね、このイメージの方というのを考えると、Y が S sub G に入っているということは、要するにこの F of Y というのがちゃんとこう存在して値がありますよということになります。F が今このパーシャルであるから、この、事実を使いますと、この S sub G というのが、正しいか、入ってるか入ってないかというのが、決定的に計算できます。で、1D min というのは実はレギュラーであるということが証明されていますので、S sub G というのはレギュラーところが、というので、S sub G というのは、ここのレギュラーの P 数度ランダムということになります。ところが、レギュラーは、レギュラースードランダムにはなりません。つまり C は C スードランダムにはならないという事実がありますから、矛盾が出てダメということになります。ということになります。ファンクションクラスをちょっと拡張したやつですね。CFLMB の2というのは CFLMB ですね。マルティバリュードな CFL ファンクションをの、インターセクションを取ったものと。それを集めたものということになっています。でそれを CFLMB2 のスラッシュ N と書くことにしますと、この CFLMB2 っていうのは要するにこの CFLMB スラッシュ N の2つを取ってきてインターセクションにしたやつと同じと、まあ、簡単に言うとこういうような感じですよね。それぞれを取ってきてインターセクションを取るとこれが出来上がりますという、連磨がありまして、それを使いますと、実は almost 1-2-1 の数動ランダムジェネレーターで CFL スラッシュ N をフールするような、ファンクションがこの FL ですね、これログスペースで計算できるファンクションと CFLMB の2のスラッシュ N に入っているということが証明できます。ただしこれはニーサンとかウィーダーソンが、作っていたそのポリノミアルタイムの、構成方法にデザインテオレティックな方法があるんですけど、これを使うと、できませんよ。実はこれを使うとここに入っているということが証明できるんですね。ですからこの証明以外の方法を使わないといけないということで、実際どういうふうに作っているかといいますと、具体的に構成します。で G というのをこういうような条件を満たすように作っているということになります。まあ、全部ちょっと細かく見ないんですけれども、例えばこの入力 AW というのをもらったときにこういう形になるように作るわけですけれども、 W がその BGY という形をしていて、さらにこの Z のリバースしたものと Y のな、ビットワイズの内積のが奇数のものですね。その時にはこの W、この形を入力してもらうとこの形に変形します。つまり B と Z と Y というのは同じですけれども、最後のところに B のコンプリメント、つまり0であれば1、1であれば0というのを最後に1ビットつける。これ分かりますよね。ストレッチファクター N プラス1なんで1ビット増やせばいいということになります。という形で、定義をしますとうまくいきますよということになります。 できない方ですけれども、今度は almost one to one で数度ランダムジェネレーターが存在しないという話ですね。ストレッチファクターは先ほどと同じように N プラス1です。今度は対象は CFL です。 CFL をフールするような、全ての CFL をフールするような数度ランダムジェネレーターは CFLMB
MB の中にはありません、ね、ということができます。これもあの、配列を使うという形になります。で、まあ、オープンプロブレムはたくさんあるんですけれども、例えば先ほど言ったように1 to 1、あのオールモース1 to 1の話はずっとしてきたんですけど、1 to 1の、スードランダムジェネレーターがありますかというような話はまだよく分かっていませんというわけですね。それからあとはアドバイスなんですけれども、今まではディターミニスティックなアドバイス、スラッシュ N という話でしたけど、それをランダマイズにしたアドバイスではどうなのかというのも、まだ、ね、研究は進んでいます。それから P デンスの話です、ね、あ、センスの話ですね。という話もよくわかりませんですね。それからプライムス、シンプルという概念です。これはあのイミューに対してシンプルという概念が定義されましたけど、同じようにプライムイミューンからプライムシンプルという概念に転入できるんですね。それが本当に存在するのかどうかというのは、まだよく分かっていませんということになります。それからあとは CFL の代わりに DCFL にしたときにどうなるかというですね、スードランダム性はどうなるかという話ですね。でさらに今度は、CFL の階層っていうのをやりましたけれども、ウィーク4でやりましたけれども、これに対してスードランダムです、あるいはスードランダムジェネレーターはどうなるかというのはまだ分かっていませんということです。それからあとはレギュラースラッシュ N と、まあ、ここにありますようにナチュラルで1 to 1なものがあるのかどうかというのもよく分かっていませんという形になります。まあ、ここであの講義は終わりということになります。